はい。フィッシングマックスでちょっと両方。糸巻くときは竿を曲がった状態で緩めたらあかんで糸を。糸を緩めたらあかんで。このままもう後ろにいたら前を見て前を見て。前いたらここで竿を持っていく。竿を持っていく。よいしょ。はいった。よかったね。初めてで。いやー、すごい。優勝。ありがとうございます。はい、ありがとう。